こんにちは。どうも。こんにちは。あれ撮ってないの？うん。撮ってない。おい、親戚来てるよ、これ。荒らされてるもん、それ。え、なんで立てかけとんの？ん？じゃ、こういうやつかなと思って。あ、なんで親指でやろうとしたの？親指で、親指で、人差し指でやってよ。で、その邪道行きたいの？邪道って何？普通じゃないの？バンドになんかやってなかったっけ、昔。いやー、そんな。え、知ってんのそれ。これ古いじゃん。これやるしかない。やれちゃったっけ。ああ。来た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 。これや。これはいい。さ、あのマスターじゃなくてエキスパートさ、上から5番目くらいに無事にするそれ。うん。いや、いいよ、やってみて。いや、エキスパートやってみて。あんまルールもわかんないんだから、正直。いや、バンドリと一緒だよ。え、バンドリやったことあるよね。あるけど。いけるいける、全然いける。え、できんかったらごめんね。初心者だからいいのか。初心者エキスパート罰ゲームあり。あ、罰ゲーム、やばい。いや、これタイミングよく考えればいける。やばい。いや、そうなんだよ、意外とうまいんじゃない、あなた。あ、うまいじゃん、意外と。あ、ほんと？え、マジでうまい。やばい、死ぬ。は？あ、じゃあ指ね。うん。え、意外とうまくない？なんかもっとボコボコだと思ってた、エキスパートなのに。あれ？音ゲーマーな人？あなた。音ゲーマーです。あれ意外とマジでうまいんだけど。いい歌。これあなた歌ってみた投稿してるやん。知ってない、それ。そういうこと言えない。不死亡か、そうか。うわっ。いやでもなかなかうまい。指ちょんばされる。え、うまいね、本当に。練習してた、実は。あの、太鼓の達人のエンジェルドリームできるよね。あのさ、豆腐の方ですか、もしかして。何、豆腐？え、無視。あ、無視。え、あの、豆腐って何か分かる？いや、分からん。なんか、噂によると、プロセカやってるプレイヤーのこと豆腐って言うんだよ。知ってた？え、知らん。ちょっと待って。なんか俺もよく分かんないんだけど。集中できない。あ、ごめんなさい。すごいね。あの、音ゲーム中にさ、喋れるのマジで、お前だけだ。これ、やばい。あ、おかしくなっちゃう。かわいいね。いやーでも惜しいな、毎回曲の最後まで行くんだけどさ。じゃあ3本目ね、指。指3本。いやだ。ポニョみたいな手になっちゃうね、危ないね。ポニョそんなんだっけ。え、ポニョなんかこういう手じゃない。あ、こんなん、こういう手。え、知らないの、ポニョ。半魚人の時のブスタイクのポニョ知らないの。ポニョはあんま好きじゃないんだよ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 。今からあなたに問題を出します。はい。すべて偏見でも何でもいいから、はい、その問題に答えてほしいんだけど、はい、なんとなく今まで生きていければ分かるような問題ですから。偏見問題、はい、偏見問題。ででん。なんで笑った今。なんで笑った。マジで。ででん。こちらのキャラクター、あ、ちょっと名前なんでしょう、こちらの。これね。これ、うん。え、もう既存既存だね。ええー、あなたも普通に知ってると思う。いや、これ知らなかったら普通になんかもう二度とボーカルで聴いてほしくないっていう。嘘でしょ。いや、ほんとに。クロウタピ。どういうこと。どういうこと。ちょっと意味がわからない。ちょっと全然、なんかちょっと怖いんだけど、なんかよくわからないけど、そういう用語ありそうじゃん。なんとこちら、初音ミクなんですよ。え。違うやん。なんかこの辺さ、バーチャル YouTuber に見える一瞬。あー、これあのね、絶対知らんと思うけど、マクロスの、あれに、シェリブに、あの、ガチャガチャ、キューッとフィ、あ、全然関係ない。あ、とどろきショーとか。一番人気なの誰だと思う？この中に言うんだけど、一番人気が。多分余裕です、これ。え、わかる？見た目見たことあるもん。だって、こいつ。え、これ？うん。これ？うん。名前はじゃあ。いや、全然わからない。ももちゃん。ヒントは英語の名前入ってる。英語の名前？うん。例えば A とか B とか。あー。え、しーちゃん。まあ、うん、え、これ一番人気なの実は。あ、え、人気でしょ。いや、これ一番人気なの、ね、よく知ってたね。だって歌ってるもん、最下位下位下位のやつ。いや、歌ってたんだ。へぇ、俺初めて知った。一緒だよ、ね、これ俺の一押しのキャラなんだけど、これ読める。あ、ちょっとわかる。お、え、なにこれ。あえ、わかる。あずき様。違う、ファイナルアンサー。あ、違うな。正解はうん、コマメザなんですけど。あ、コマ。あずきじゃない。ああ、痛いね。まあ、これは、オートリエムかな。うーわ。
死ねえよ。だって AV 10位に大きな。これちなみに読み方は自称無職なんだけど、あなたのことなんですよ。自称無職って何でも。あなたのことなんですよ。俺自称じゃないけど、ガチの。多少でもある。多少無職。あ、これよくない？かわいい。ダメだな、この辺。ゴミ曲しかいないから、この辺は。なんて言った今。いや、許せん、本当に。は？いや、マジで冗談。ダメ、これは。罰。いや、絶対使うからね、今のところ。今、ブーだからね。いや、本当に許せん、今の。お前のだよ、ゴミは。あと、それ、著作権引っかかるからね。あ、ごめんごめん。C チャンネルがミルダムと契約して手に入れた謎のクッション写していいのこれ。いいよ。めっちゃ可愛くないこれ。勝手のぐらい電気がありますそれ。え、ゴミじゃん。ゴミが言い過ぎやん。いやいや、だってゴミじゃん。え、何に使っとんじゃんこれ。え、でも柔らかいやん。今ここの布団の下に置いてあったけど、これ何に使っとんのこれ。なんでこれ、だってゴミより下のところにあったんだけど、何に使っとんの。置物として可愛いよ。可愛いかいいの。ちょ、ミルダムディスやめとこう。ちょっと契約切れちゃうし。いや、じゃあもうミルダムはもう放置だから。あ、そうなの、ね、なるほどね。半分ね、こっからこっちが。そう、そっからそっちはあなたやって。協力しよう。いいよ。いけるかな。いや、いけるいけるいける。お、うまい。オスゲームやん。そう。え、意外と息ぴったりじゃない？なんかちょっとずつさ、なんか、長押しでなんか俺の陣地入ってくるのやめてくんない？じゃあ、それはお前もや、ちなみに。さあ、聞いてて、終わり方。終わり方？うん、曲の。え？俺か悪いんだ。あ、でもさ、意外とさ、意外と生き残ってんだよ、HP。だよな。ここで終わりなんだ、やばくない？物足りなさすぎんの。金が絶対好きやから。俺？だってさ、18号好きなのに、だから絶対こいつ好きや。先っちょなんか、ちょっとヤンキーのっぽさがあるから、ちょっと苦手だわ。いやいや、そっちの方がいいんじゃない？いや、いい、いい、いい。あの、純、外国人の金髪が好きなのね。だから、明らかに染めてる感じですよね。そういうこと？今のところ AP って言って、めっちゃすごい。え、めっちゃすごいじゃん、今。ちょっと頑張れよ。いや、めっちゃすごい。あー、ごめん、俺だ。違う、俺なんだよ、今。お前、どうも、どうも。いけるいける。マイボ、マイボ。マイボってか。マイボ、マイボ。バスケ部マイボー言わないの？マイボー、マイボー。俺テニス部だったんだけど、マイボーは別に言わんのよ。マイボールっていうの？え、マイボー、マイボーって言わない？部活で。あんま言わないんだ。あれ、バスケ部じゃなかったっけ、しーちゃん。いや、バスケ部だよ、俺。え、マイボーって言わないの？いや、マイボールって言うじゃん。え、マイボーって言わん？言わん、言わん。なんか略してマイボー、マイボーって言わない。いや、わかんない。正式名称はマイボールなんだけど。いや、違う、だから、テニス部マイボールとかそういう次元ないから、だって1対1の戦いで、なんでマイボー、マイボーって言うの？なんでテニスそんなやらんかったよ。やってたし、なんで中学生、同級生もないくせに。なんだよ。あ、ごめん。あ、ちょ、いや、ちょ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 。